整形外科医の本音シリーズ、今日はプレゼンテーションということでお話をしていきたいと思います。プレゼンテーションとか、プレゼンとか訳して言いますけれども、医者の、本来の仕事は診療とか患者様の治療ということになるんですが、私は一方で枕の伝道師、枕がどんなに大切か、どんな風に枕を整えるのかっていう枕についてのさまざまな啓蒙活動を行っていますので、プレゼンテーションは必須なんですね。私の仕事の一つがプレゼンと言っても過言ではありません。このプレゼンテーションを始めたのは20年以上前なんです。当時初めてプレゼンした時のこと今でも覚えてますけども、汗ダクダク、心臓バクバクということで非常に緊張しました。まだまだ20年以上前は枕っていうものの重要性も全然認識されていないので、お偉い先生教授方とか、専門のドクターとか、そういう方を対象者として講演するっていうことはとっても緊張したわけですね。でも、これでだんだんずうずうしくなって何十回も何百回も同じような講演をしているとだんだん慣れてきます。で、このプレゼンテーション、そういう専門家の方にもそうですが、一般の方に向けてもお話をする機会がとても増えました。で、このプレゼンっていうのは私思うに結構その人の性格が出るなと思っていて、私なんかは情報を大量に詰め込んじゃう方なので、1回の1時間話す中でも100枚ぐらいスライドを使ってバー弾丸のように話をしてしまうっていう自分の性格にそっくりの、プレゼンになってたりもします。そこで今回は猛反省、すっごい反省したことがあったのでちょっとお話したいと思います。先日韓国から、私の著書、韓国版の枕革命を読んで感動して、当研究所に見学に来てくださった先生がいるんですけれども、この先生のためにもプレゼンを準備していました。またしてもう70枚ぐらいスライドを用意して、もうアカデミックに科学的データを見せてお話をしようと思っていたんですが、ふとですね、夜中作りながらプレゼン作りながら本棚に目をやると、本棚に20年前のプレゼンを始めた頃に読み漁った、本が出てきました。ガーレイノルとか、スティーブ・ジョブズとか、いわゆるプレゼンの神様と言われた方々の本をちょっと手に取ってパッと気がついたんですね。そこにはプレゼンっていうのは2つ大事なことがある。まず何よりもストーリーで語ること。決してデータを見せて、話をするのではなく、ストーリーとして聞く人に心に染みるように話すことが大事。そしてもう一つが心を動かすことが大切と書いてあったんですね。20年前のことを思い出しました。自分がこれだけのことやってきましたと言ってたくさんのスライドをいっぱい見せるのではなく、相手が何を欲しているのか、相手はなぜここに座って私の話を聞いてくれているのか、その相手が求めるものに対して答えをしていく。それを心を持って誠実にストーリーとして語ることができないと、視聴者の方の心には染み込んでいかない、結果心を動かさないということがあります。ですので私は準備していたスライドをどんどん捨てました。何十枚かすごく絞った枚数にして、かつ画面いっぱいの写真1枚にして、多くを語るのではなくストーリーとして語るってことを徹底したんです。で、その先日韓国の先生にこのお話をしたところ、先生は何度も立ち上がって「僕そう思います」と、私のプレゼンを評価してくれました。そして自分の国に帰って飛行機を降りて
すぐに帰りに枕の素材を買って帰って自分のクリニックの看護師さんたちに手作り枕を作ってあげたそうです。すでに2日後、その症状が改善した看護師さんの声まで LINE で送ってくれました。これは心が動いた、プレゼンが心に響いた、ストーリーとして受け入れられたことだと感じています。今日は、整形外科医の本音シリーズプレゼンということでお話をしました。もしかしたら、聞いてくださっている方の中に僕もそう思うとか私もそうだったなんていう方もいらっしゃるかもしれません。これからもどうぞよろしくお願いいたします。この動画をご覧くださった皆さん、高評価、チャンネル登録お待ちしています。よろしくお願いいたします。